しゃみをする瞬間、あなたが絶対に目を開けていられない理由をご存知ですか？実はこれ、脳があなたの目を守るためにプログラムされた最強の防御システムなんです。くしゃみは鼻や喉から異物を吹き飛ばすため、爆発的な圧力を生み出します。もし目を開けたままだと、その凄まじい圧力が涙管を通じて目に伝わり、ダメージを与えてしまうかもしれません。だから脳は瞬時に顔中の筋肉を収縮させて、強制的にまぶたを閉じるよう指令を出しているのです。目玉が飛び出るのを防ぐというのは迷信ですが、目の安全を守る反射であることは間違いありません。自分の意思では逆らえない体の神秘、なんだか少し愛おしく感じませんか？